かった3時で目が覚めた。では後半戦、後半戦まだ序盤なんだけどな、全然まだまだ序盤なんですけどね、どんどん行きましょう。今回もシリーズ長いんだろうな、やばいんだろうな。あえて道中のドライブもあれかな、本編に組み込んじゃおうかな。今回はねすごい回数になるんだろうな、怖え。よっしゃ行くか。さあ、怖いかな。結構風は意外と強いよね。さあ石川入ったよ。本当に県境ですからね。よし、ここにはハードよ。スピード乗るまで大変だわ。あっちあっち、七尾大泊まり。まあまだまだここからぐるっと回り込んで、ちょうどこれが本来海岸線をずっと行くと実はかなり大回りな感じで七尾に着くみたいなんですけど、こいつはもう山の中を本当まっすぐ突っ切っていくみたいな。ここから今一瞬ね海は見えてますよね。ここでここからぐるっと回らずにもう問答無用でドカンと山を貫いていくらしいんで、ほうほう、それを貫くトンネルがこいつらか。なるほどね。今のところまだ全然、まあ、これの横はあれですね。短いトンネルですね。もう一つ、気が向いてますもんね。うん。どうぞ、ボールね。登るねー。あのね、53で9キロって減って出てるけど、起点どこなのこれ。え、7号までまだ53キロってことはないから、その先が設定してあるのかな。ああ。あ、たっけー。あー、全然海見えるわ。まだ全然海見えるわ。綺麗だわ。あんま横見てられないですからね。対面の高速なんで。ああ、でも景色いいよ。いいね、いいね、いいね。あ、これはいいですな。さあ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 、さざ波川武士えらい上の子がしてたね。すごいね、よいね、これ。うわ、ほーい、間隔 200m 先。七尾条約。
なんかよくわからんけど、50キロ。どこからどうよ、あれで50キロなのかわかんないけど。あ、そう、もっとね。今日から奥、あ、奥にか。小泉に見えた。あ、そう飛んでるから小泉トンネルだったら相当人気党だもんな。大栗か、旬だって。で、七尾トンネル、もうな、そうですよ。これが好きなら長いね。よし。これは早いわ。マジか。これは。ベランボーに早いね。はあ。こんな灰をつけるのか。休み、仮眠取ったって4時までつけれるの。マジで。まぶしい。めっちゃまぶしい。うわ。これは日差しすごいね。あ、そうか、ちょっと西側の方に向き始めてるから、ちょうど日が強い方にはなってんだ。雲があるからまだあれになってますけどね。明るい明るい明るい、目が明るさついていかないけど、わあ、すげえ街並みが見える。これ七尾の市街地なのかな。市街地はもっと奥だよね。結構街栄えてんだな。あ、いやいやいや、栄えてる。あれが七尾の市街地、また別にあるのかな。その前に、さてが、出てきてる。おお、すっげえ、煽られるよ。おお、どうした、めちゃくちゃ急に風強くなってきたな。おお、これちょっと話してダメだ。疲れる。足元にジェット水流を当てられてるような感じで、グッてきますね、グッ。おいおい。ああ、44。でも、7多いんだわ、もう近いよね。あ、7を終点まで1キロだ。近い。マジで早いよ。イエーイ。じゃあ、お終点まで500キロ、あ、500メートル。イエーイ。ポン。さあ、これで、下道で入って、いすず七尾、いいですね。
どっかでアイスとチョコでも買おうかな。チョコアイスでも買おうかな。